皆さんこんにちは。ドラマや映画で大人気、今や国民的女優の永野芽郁さん。そんな永野芽郁さんに双子疑惑や広瀬すずさんとの不仲説が熱愛の噂とも合わせて見ていきたいと思います。まずは永野芽郁さんのプロフィールを紹介します。名前、永野芽郁、永野芽郁。生年月日、1999年9月24日。出身、東京都。身長、163センチメートル。永野芽郁さんは小学校3年の時、東京吉祥寺のサンロード付近で買い物中にスカウトされ、子役として芸能界入りします。さまざまな作品に出演し、2018年には NHK 連続テレビ小説半分、青いでヒロインオーディション初参加ながらも、応募者に366人の中から選出されヒロインを務めました。また2010年からティーン向け雑誌ニコプチのレギュラーモデルを務めるなど、モデル活動もしており、2016年8月からはセブンティーンの専属モデルとして活動し、2019年4月30日発売の6月号で卒業しました。セブンティーンでは約3年の間で10回も表紙を飾り、同じく専属モデルだった広瀬すずさんとダブル表紙を務めるなど、人気モデルの一人でした。永野芽郁さんと広瀬すずさんは同じ雑誌モデル出身で、年齢も近いこともあり非常に仲が良かったそうですが、どうやら二人には不仲説があるようです。きっかけは2018年の年末のことでした。 NHK 紅白歌合戦で共演してから二人の関係がギクシャクし始めたそうです。広瀬すずさんはこの年の赤組の司会を務めました。途中、出演者の名前やタイミングを間違い進行を止めてしまった広瀬すずさんは、自分でもやばいと本気で認識していたといいます。しかしそれを親友の永野芽郁さんの口から改めて良かったよと絶賛されたことから、皮肉を言われたと勘違いし激怒してしまったそうです。永野芽郁薫さんはこの時特別審査委員に選出されていました。芸能関係者によると、まあ2人が本当に NHK 紅白の共演で揉めたのかどうかは定かではありません。ただ共演は絶対に事務所が認めませんとのこと。どうやら2人は共演 NG のようですね。そんな永野芽郁さんに双子疑惑があるとのことですが、実際はどうなんでしょうか。調べてみると、どうやら永野芽郁さんが水川あさみさんと写真を撮った様子が双子のようだということで話題になっていたようですね。双子というワードで話題になるのも納得できるほど、なかなか似ているようです。また広瀬すずさんとのお揃いの服やポーズ、表情を似せている写真を載せたことから双子みたいだと拡散されたようです。永野芽郁さんは双子と思わせぶりな写真をいろんな人と撮影してアップしていることから、双子というワードが検索されるようになったようです。謎が解けました。服装や髪型、表情、化粧などで双子のように振る舞うことができるのは演技の才能があるってことですね。続いては永野芽郁さんの気になる結婚の噂について見ていきたいと思います。永野芽郁さんはまだ21歳であり、結婚はされていません。どうして結婚の噂が出たのか調べてみたところ、出演ドラマ半分、青いにて母親役を演じていたため結婚のイメージが上がったようです。また半分、青いで共演した女優の清野菜名さんが俳優生田斗真さんと結婚を発表した際にお祝いのコメントを出していたことも、結婚のキーワードが永野芽郁さんに持ち上がったようです。永野芽郁さんの結婚願望や結婚観については、2019年1月の新春しゃべくり7 4時間半スペシャルに出演した際に結婚願望について問われた永野芽郁さんは、早くしたいです
とっととしたいですと結婚願望を明かしました。当時永野芽郁さんは10歳でしたが、すでに結婚についてのビジョンを持っていたようです。また結婚をしても芸能活動を続けたいか問われると、できれば一旦休みたいという気持ちも語っていました。 MC のクリームシチュー上田さんから、とっとと芸能界辞めたいってことと突っ込まれ、それを否定すると、そこまで一生懸命頑張ろうと思ってと話していました。また別の占い番組では、永野芽郁さんの婚期について占われる場面がありました。永野芽郁さんは広瀬アリスさんと共に生年月日、生命判断、血液型、眼相、手相など様々な要素を混ぜ合わせた転生術で見ていく占い師星ひとみさんに占ってもらいました。永野芽郁さんは20歳で結婚したかったそうですが、それが叶わず自分の婚期を尋ねます。すると永野芽郁さんは、長く付き合って結婚する人ですが、結婚のタイミングを逃す人なんだそうです。31歳まで結婚しない方がいいと言われていました。結婚運気は34歳とのことでした。19歳の頃には早く結婚したいと言っていた永野芽郁さんですが、今回の占いを受けて、それじゃあ34歳に結婚しますと話していました。しばらくは仕事を優先にする可能性が高いかもしれませんね。ファンとしては一安心です。現在恋人の存在の噂は浮上していない永野芽郁さんですが、過去には熱愛を噂された人がいます。続いてはそんな元彼と言われている男性を紹介します。まず一人目は俳優の坂口健太郎さんです。永野芽郁さんと坂口健太郎さんは2015年の映画「俺物語」で初共演しています。その後2016年の連続ドラマ「いつかこの恋を思い出してきっと泣いてしまう」でも共演しており、仲の良い様子から交際の噂が広まったようです。ただ共演者として仲がいいだけのようで、永野芽郁さんは坂口健太郎さんのことを兄のようだと話しています。続いては俳優の久保田正孝さんです。2人は2014年の映画「ガチ版ウルトラマックス」で初共演し、2017年のドラマ「僕たちがやりました」で再共演しています。その際に2人が左手薬指に指輪をするシーンがあり、それがお似合いと言われ、キスシーンもあったことから熱愛説が出たようです。またジャニーズの平成ジャンプのメンバーの伊能圭さんとも噂があったようです。永野芽郁さんと伊能圭さんは2017年の映画「ピーチガール」で共演しました。2人の交際が噂になったきっかけは、 Twitter に2人のツーショット写真が流出したことでした。永野芽郁さんは伊能圭さんのファンから SNS 上でかなり攻撃されたようですが、この写真は映画監督から指示されて撮影されたものだったことが後に判明しました。どれも信憑性は薄いようですね。永野芽郁さんは芸人の中やマキンニ君が大好きであり、常々ファンであることを公言してきました。テレビ番組内でどういったところが好きなのかを尋ねられ、特に優しい笑顔が好きと答えていました。中山きんに君と会えた時には嬉しくて涙ぐみ、うっとりした表情でハグまでした永野芽郁さん。本当に大好きなんだなと伝わってくる様子でした。別の番組で中山きんに君のことを、男としてどうなの、こいつ独身やけどと MC に問われると、独身なんですかと興奮気味に聞き返す場面もありました。それに対し中山きんに君が、筋肉が僕の彼女ですと発言し、永野芽郁さんは爆笑していました。永野芽郁さんは中山きんに君のような人がタイプなのでしょうか、気になるところですね。最後までご視聴いただきありがとうございます。高評価チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた。